はい、今日の、YouTube はですね、畑さんは今ですね、ターンプロジェクトの、担当でゲート未来研究所の特任助教でお願いしております。畑さん、よろしくお願いいたします。あのターンプロジェクト、一番最初はですね、2014年がスタートになるんですけども、アールブルトってね、なんとなく聞いたことあるかと思います。日本だとアールブルトっていう言葉が、まあ、障害者アートとかアウトサイダーアートとか、まあ、いろんな捉え方がするんですけども、まあ、本来はアルブリュットって、まあ、生の木のっていうね、正規の美術教育を受けていない作家たちによる作品のことをアルブルトっていう、まあ、フランスから生まれてきた領域なんですけどね。でその展覧会を日本財団っていうね、財団があるんですけども、そのアルブルトミュージアムを日本に展開していこうっていう企画が2014年ぐらいにありまして、まあ、その展覧会の全体の監修をやるということになった時に、そのアールブルトっていう言葉とかアウトサイダーアートとかっていう言葉があることによって、なんか制約されちゃうなと。もっとこう私として見れば、人間のこう想像するこう純粋な力みたいな意味するような言葉がないかなっていうので、まあ、その当時のスタッフといろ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 話す中で、まあ、見つけたというか、用意した言葉が TURN、ターンっていう。で、ターンっていうのはまあね、こう、マイターンとかユアターンとか、こんな折り返すとかっていうあるんですけども、なんかずっと元をたどっていくっていうようなこう意味もありまして、で、それで人間が初めから持っている力っていう、こう意味をターンに込めて始めたのが、ターンプロジェクトになります。具体的にどんな、展開をしていったかというと、私が福祉施設であったり作業所にショートステイしました。1週間とか、そこの利用者さんと同じような生活をその施設に送るんですね。で、決してスタッフ側とかケアする側じゃなくて、ケアされる側、一利用者として、まあ、1週間ぐらい、まあ短いところだと、3日4日ぐらい滞在したんですけども、そこで本当にいろんな発見があって、絵の具の使い方と絵の描き方とか考え方、アートに対する考え方っていうのが、いかに自分の中で思い込みであったりとか、そうするべきものなんだっていうふうに決めつけてたことが、あるんだなっていうことに気づかされるようなシーンがいくつかあったんですね。そういう場にこそ、こういわゆる福祉施設っていうところに行くことが、既成概念っていうものをこうほぐしてくれるっていうような発見がありまして、アーティストこそこういろんなマイノリティの施設に行くことによって、これこそ面白いんだとか、それこそ魅力があるんだとか、それこそこうその人らしさのものなんだっていうことを見つけてくれる力がアーティストにはあるっていうような考え方になっていき、活動をしてくれる仲間たちをいろいろ増やしていこうということで、ターンプロジェクトっていうのを始めていきました。それで畑さんがこのターンプロジェクトに一緒にやり始めたのが2016年、はい、はい、当時は畑さんは東京都歴史文化財団アーツカウンシル東京っていうところがありまして、そこの職員だったんですね、はい、今私は4月からこの芸大においてターンを推進していく立場でいるんですけども、前身として東京都を中心とした2015年から2021年度までターンというプロジェクトを展開していまして、2年目ですね、2016年度ブラジルでも展開しますよっていう時に、私は運営チームとして入らせていただいて、でその後は国内での展開だったり、その後継続する海外の展開のコーディネートにも携わらせていただいてます。で そこでの、まあ、経験とか知見とかを生かして、まあ、芸大でも今後広く展開できたらというところと、特にこう留学生も含めた学生さんたちに、いろいろなこの表現の幅、活動の幅を広げていただくためにも、こうしたターンっていう機会を活用していただくといいんじゃないかなというところで、今後
皆さんに、学生さんたちにも関心を持っていただいて参加してほしいというふうに思っています。まあ、アーツカウンシル東京がこのターンに関わった、まあ、もう一個大きなきっかけは1年延びましたけども、このターンプロジェクトがオリンピックの文化プログラムとして推進していこうっていうことになり、2016年のリオデジャネイロのオリンピックに、東京都の文化プログラム、こういうことをやりますよっていうこととして、ブラジルでターンプロジェクトがスタートすることになるんですね。でその時も畑さんはブラジルに、はい、そうですね、でやはりもともとのターン東京都の事業なので、基本的に東京都内で展開する。ただそのオリンピックを見込んでいくにあたって、ブラジルでもお披露目しましょうということで、ブラジルでも展開しました。でただその後は特に海外展開を目指してなかったんですけども、まあ、そのブラジルでの展開を見てくださったアルデチナアートディレクターの方が面白いねって言ってくださって、その翌年にまた計らずしてアルゼンチンでも展開することになったりとか、そうしたいろんな活動を見て、ぜひうちでもっていうことが、その後の海外での展開につながっていって、今畑さん言ってもらったように2016年ブラジルでターンプロジェクトをやったものがこう見ていただいた、こうアルゼンチンとか、あとエクアドルとか、割とまあ南米のキュレーターに、から招待が来て、で海外での展開がこうそこから始まるんですけども、そこの部分に関しては東京芸大が受け持ってやっていくっていうのがスタートしたんですね。そうですね、うん、でブラジルでやった時に、やはりその社会包摂、ソーシャルインクルージョンっていうテーマのところに関心を持っていただいたというような印象はあって、さらに日本での展開、国内展開の初期、やはり障害というところを入り口に福祉施設との交流、アーティストが通ってということを始めていたんですけども、その後はやはりいろいろな多様性という、いろいろな異なる人たち団体と共同していくにあたって、例えば視覚とか聴覚に障害を持つ人たちとの関わりも生まれていって、障害ということに関わらず、高齢者もですね、引きこもりに関わる団体とか、広い意味での社会の中での多様性というところにターンが関わっていくようになって、そういう意味ではこうアルブルットっていうような最初キーワードとして起点にあったかもしれないんですけど、すごく広がっていく、それをみんなと一緒に共同していくことで、またそれ広がっていったなというふうに感じています。ターンプロジェクトっていうのは、まあ、現地での交流、うん、そしてそれをのそこで生まれたさまざまな成果物っていうものを発信していく場として、ターンフェスっていうのがね、毎年夏の時期にやって、いて、まあ、ずっと東京都美術館の中でね、ターンフェスは毎年やっていって、はい、で一番最後の年の時には六本木の国立新美術館でターン茶会っていうものを展開していきっていうのをずっと続いてきてて、で今日ちょっと僕がここの T シャツ、これビエンナーレスールっていう T シャツ、さっきブラジルでやったターンプロジェクトを見に来てくれたアルゼンチンのキュレーターたち、これアルゼンチンを中心してやっているビエンナーレスールっていう、スールっていうのは南っていうね、 南半球ビエンナーレ的なイメージなんですけども、そのまあ今から思うとこう南米にそのリアクションが割とこうあったっていうのは、まあどちら北半球的な中心で動いてきた大きなこう近代美術史的なものからこう南半球のが中心となって、いやそういうことじゃなくても全体としてこう考えていこうよっていう、まあビエンナーレスールっていうね、その団体からまあターンプロジェクトに声がかかって、でこれは本当、まあ、ビエンナーレなんで2年に1回あるんですけども、まあ、コロナもあったりしたんですけども、まあ、本当毎回ねターンには招待を受けてきてて、でその中で畑さんにもアーツカウンシル東京のスタッフとして入ってきた、まあ、た時もありますし、まあ、今年度は、しっかり東京芸術大学の、まあ、スタッフとして、ハバナビエンナーレのに参加していくってことになったんですよね。そうですね、ハバナビエンナーレ、現代アートの祭典が長年行われていまして、
そこにターンも招聘されたということで、学生の中からそのアーティストを公募するということを行っていきます。今回ちょっとターンの魅力を、うん、皆さんに少しでも知ってもらうことで、いろいろなアーティストさんに参加いただきたいと思っています。そうですね、ただいろんな要素がありまして、ジャンルとかアプローチとかどんな経験があるかということに縛られず、関心を持っていただいたらぜひ一度こう、お問い合わせいただいたりとか応募してほしいというふうには思っています。ターンのプロジェクトでは、最終的に展示という形も行うんですけど、その前段階のプロセスとして、交流というものがキーになってきまして、交流というのはまず、例えばアーティストが障害の者の支援施設の福祉施設に行った時にまず出会う、で出会う中でその中から同じこう日常の生活の時間とか活動の時間を過ごして交流していく。でさらには例えばワークショップのような形で、共同する時間を持ったり、そうした活動を経て展示をやったり、そんな一体となったターンのプロジェクトなんですけれども、必ずしもこれまでそうしたワークショップをやってましたとか交流コミュニケーションが得意ですっていう人に限らず、作品を単体で作るの好きだったんだけどちょっと新しいことをやってみようかな、ちょっと新しいかを見てみたいみたいな人もぜひ参加していただきたいなと思っています。ターンっていう言葉においては、回転するとか変化するとか戻るとかっていう英語の意味合いがあるんですけども、さらにこう広げて価値観とかこう視点の変化、こう内面的な変化っていうところが生まれる可能性を持っている、その部分を大切にもしているので、いろいろな人にこう出会ってみて、意外とやっぱりうまくいかないことっていうのがたくさん出てくる。あれこれまでのやり方と通じないなとか、あといろいろ準備してきたけどあれ難しいっていうことがあると思うんですけども、なんかそれしたことが、時にこうちょっとストレスだったりフラストレーションになる、やはり自分のこう既存の枠組みとか常識みたいなことを外すことってやっぱりタフなことだと思うんですけども、それを通してこう新しい眼差しに出会うとか世界であるとか、そんなこともあるかもしれないので、これまでの経験を大切にしながら、もう一歩こういうことも、せっかくだからやってみようかなみたいな人にもぜひと。はい、ぜひ今年のハバナビエンナル秋だね、秋、交流の時期が秋ちょい前ぐらいで、発表11月にあります、で公募が6月に始まりますので、ぜひ、この話を聞いて何か興味ある方はぜひまた畑さんに聞いていただくなり、応募してエントリーしてもらえればまた詳しい情報を流す。こちらの YouTube の概要欄にもお問い合わせのメールアドレスを記載しているので、そちらも見ていただければ、お待ちしてます。はい、お待ちしてます。畑さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。